いってらっしゃいませ。
気がするよ。いや、いけるか、いけるか。頑張れ頑張れ頑張れ。3位でいい、3着でいい。届かないか、無理か。あ、彼女騎手か。ダメだったので唐揚げ食べます。オッズが購入時よりも下がってしまったので、このままだとガミってしまいます。干渉も当たってくれ。僕が一番後ろにいる。僕が出遅れたかな。中華でも前に残ってくれてるから、6させないよな、さすがにあれ。すごい、一番無理だ、6。無理だよ。